テイク2。カウントダウン TPO それからいくか。ラストテイクです。さっきの動画ちょっと諸事情で切れてしまいました。続きをやります。滝くん、あきらくん、お誕生日おめでとうございます。これからもここに仲良く仲悪くさっきと同じこと言ってる頑張ってクラットルーム野鳥大を盛り上げていきましょう。はい、いいですか。じゃあ、これからも素敵なボーカルと素敵に進むギターをこれ今ちょっと上手すぎたらあれ使うと分かる人には言います。はい、滝あたり笑ってんじゃないかな。2人ともこれからもよろしくね。軽いね。オッケー。これから何も言うことない。じゃあねー。